そろばん式脳トレーニング、同型4語を読み分けようです。赤い字では辛い、青い字では辛いと読みましょう。ただし、ひらがなやカタカナでは色にかかわらず書かれた単語をそのまま読み、その他の言葉が出たらそれを連想する辛い、辛いのどちらかの言葉を言いましょう。すべての画面で辛いか辛いのどちらかを読み上げます。